頭が8つ。尾の数も8つ。谷と峰を越えるオロチの体には一本の剣が隠されていました。高間ヶ原を追われたスサノオは、なぜこの怪物と戦い、剣を手にすることになったのでしょうか。今回はヤマタノオロチ退治です。古事記。今から1300年前、このままでは本当の歴史が失われてしまう。そう危ぶんだ人々が古くからの伝えを語り継ぎ書き残した日本最古の物語です。高間ヶ原を離れたスサノオは出雲の日の川の上流鳥上という地へ降りました。すると川上から一本の橋が流れてきます。人が住んでいる。そう気づいたスサノオは流れを遡りました。川上には老夫婦と若い娘がいました。二人は娘を間に置き、声を上げて泣いています。スサノオが事情を尋ねると、父親は自分たちの名を語りました。父親は山の神大谷松美の子でした。名は芦名槌。妻は手名槌。そして最後に残った娘が櫛灘姫です。私たちには元は8人の娘がおりました。けれど腰からヤマタノオロチが毎年やってきて一人ずつ食べてしまったのです。今年もその時が近づいております。スサノオが姿を尋ねると、芦名槌は恐ろしいオロチの姿を語ります。目は赤いほおずきのよう。体は一つですが、頭が8つあり、尾の数も8つ。背には苔やヒノキ、杉が生え、その長さは8つの谷と8つの峰に及ぶというのです。その腹は赤く、いつも血が滲んでおります。次に狙われるのが、この櫛灘姫なのです。事情を聞いたスサノオは、櫛灘姫を妻に迎えたいと申してました。芦名槌は驚き、目の前の神が誰なのかを尋ねます。私は天照大神の弟です。今天から降りてきたところです。それほど尊い神でいらっしゃるなら、娘をお任せいたします。そこでスサノオは、櫛灘姫を神聖な櫛の姿に変えました。そして、ご自分の髪の毛に、その櫛を刺しました。古事記は、なぜ櫛に変えたのかを説明していません。ただ、彼女を身につけたまま戦いへ向かった、と語っています。何度も繰り返して醸した強い酒を用意してください。下記に8つの入り口を作り、それぞれに木の台を置きます。そこへ大きな酒の器を一つずつ置き、酒を満たして待つのです。準備が整うと、やがてヤマタノオロチが現れました。8つの頭は、それぞれの器へ首を入れ、強い酒を飲み干します。そして、すっかり酔うと、その場へ伏して眠ってしまいました。スサノオは、身につけていた長い剣を抜き、オロチを切り伏せました。古事記は、その血によって、火の川が赤く流れたと記します。戦いの激しさを、赤く染まった川の流れが伝えています。ところが、オロチの長い尾に剣を振り下ろしたとき、スサノオの剣の刃が欠けました。不思議に思って、その長い尾の中を確かめると、そこには鋭い太刀が隠されていました。スサノオは、この太刀を天照大神へ献上します。古事記が草薙の剣と記す神聖な剣です。この物語の舞台、火の川は、今の火川に重ねられています。オロチを川の洪水の象徴と見る説もあれば、オロチの尾、つまり尻尾の中から剣が現れることを、出雲の砂鉄や製鉄と結びつける説もあります。どちらも古事記本文が説明した答えではなく、後世の研究で示された見方です。オロチを退けたスサノオは、櫛灘姫と暮らす宮を建てる場所を探しました。菅の地へ来ると、
心がすがすがしくなったと語り、そこに宮を建てます。宮から雲が立ち上るのを見て、スサノオは歌を読みました。役も立つ。出雲八重垣。妻のみに、八重垣作る。その八重垣を。スサノオは足名槌を呼び、菅の宮を治める役目を任せました。そして、稲田の宮主菅の八つ耳の神という新しい名を授けました。恐ろしいオロチの物語は、家族を守る宮と、その宮を治める神の誕生で結ばれました。次回は、スサノオの子孫である大国主の物語へ移ります。兄たちの重い荷物を背負う、心優しい若い神。その前に、傷ついた一羽の白ウサギが現れます。なぜウサギは苦しみ、若い神だけが手を差し伸べたのでしょうか。次回は稲葉の白ウサギです。